い。ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回はちょっとたぬきちのたぬき商店に向かいますかね。たぬき商店下やった？上？上か。よし、上がっていかねば。上がっていかねばでよ。さっきからめっちゃね、いろんな虫だなんだの鳴き声が聞こえてくるのだけれど。なんか右上の方やったよね。どこだどこだどこだ、この辺。この辺、あ、あった。これですね。たぬき商店。お邪魔します。狭い。ちゃんとみんなにご挨拶してきた？早くみんなの顔と名前を覚えて、村に溶け込めるといいね。さてと、じゃあそろそろアルバイトを始めてもらおうかな。それじゃあまずはこの作業着に着替えるんだもん。どれ、その前掛け？言うなればアルバイトのこの制服ってやつらなの？着替え終わったら行ってね。女の子が着替えるっていうのにさ、ずっと見つめてんじゃないよ。向こうを向いとけよ。あ、ついてくる変態。超変態なんですけど、このおじさん助けて。はい、持ち物で。これか、作業着。身につける。あ、かわいい。目の前で着替えてるの見たね。うんうん、似合う似合う。全然前掛けじゃなかった。それじゃあ早速働いてもらうんだもん。まずは花の種と木の苗をお店の近くに植えてきてほしいんだもん。まだ植えるの？マジで？お店の周りを華やかにしてイメージアップするのも商売には大切なんだもん。今あるいらない木を切ることも大事じゃないかな。見栄えが良くなるように頼むよ。終わったら声をかけてね、だなもん。どうやって植えるんすか？スコップとかあるんすか？スコップなくても植えられちゃうんすか？なるほどね。あ、こっちに植えとこうか、木。ってことって、じゃあこの辺に。三つもあるのか。とりあえず、ここと、場所の感覚空いてなさすぎかな。はい、ここにも、一個木の苗。んで、このあたりにも、木の苗。んで、あとは花。じゃあ、お花をこちら辺に。この辺に、赤いパンジー。あ、そっか、これは速攻で反映されるよね。そして、ここに、白いコスモス。んで、この辺に、白い、待って。白率高くね。白いバラ。白いバラなんかちょっと微妙に色が違うね。かわいい。完璧な白ではないんや。はい、白いチューリップ。なんかちょっとあれやん。クリーム色っぽい感じ。あ、チューリップだけちょっと見えんけどいいや。はい。ちょ、待って待って待って。はい。できたよ。ちゃんと綺麗に植えてくれた？ちょっと心配だけど、アイナさんのセンスを信じるだろも。さて、じゃあそろそろお店のアルバイトらしいお仕事を任せようかな。さっきのは？そうね。じゃあ商品の配達をお願いするだろも。この家具をミランダさんに届けてほしいんだもん。めっちゃ遠いな。お客さんは商品を楽しみに待ってるんだから、できるだけ早く届けてあげてほしいんだもん。配達が終わった後も、道草食わないですぐお店まで戻ること。じゃあ、行ってらっしゃい。まあ、同じ村の中だから大丈夫でしょ。ね。そこまで慌てなくても別に、普通に近いと思うんですけど。あ、ただね、この地形がちょっとね、私の配達の邪魔をする。飛び降りれたらいいのにね、飛び降りたいし、あの、はしごみたいなのをかけていただきたい。ミランダさん。なぜ君は村の端っこに住んでるんだ。あ、まだか、こっちか。
ミランダさん、いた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 。はい。あら、アイナちゃん、何かしら？何さ？お荷物でーす。さあ、この、ミランダさんへ。どうぞ。あら、あなたが届けてくれたの。ありがとう、何さ。これ、彼氏へのバースデープレゼントなの。間に合ってよかったわ。彼氏いるんすか、ミランダさん。それにしてもどうしたの？引っ越し早々バイトも始めたの？そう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 。意外と苦労してるのね。そうだ、このモノクロベッド、何かの足しにして、何さ。モノクロベッド。遠慮はいらないわ。引っ越し祝いってことならいいでしょ、何さ。結構いいものだし、よかったら使ってほしいわ。部屋に家具を置いて A を押しながら押したり引いたりすれば簡単に動かせるし、左右に回せば向きだって変えられるから。あと家具の方を向いて A を短く押すと、オーディオのスイッチを入れたり、段差を開けたりできるわよ。とにかく素敵な部屋を作るには、納得いくまでいろいろ試すこと。部屋が綺麗になったら、ぜひお邪魔させてね、何さ。ところでアイナちゃん、あなたのお誕生日は？私の誕生日はですね、なんかこの画面かわいいね。はい、6月4日です。6月4日でよろしい。6月4日の双子座なの？何さ？そうでーす。星座まで。そうなんだ。別に聞いた意味はないんだけどね。気が向いたらお誕生日に何かプレゼントするかも。何さ？それじゃあバイト頑張りなさいよ。越してきたばかりなんだから、最初からいきなり無理しないようにね。何さ？いいね。お姉さんって感じだわ。ちょっとこのモノクロベッドを置きたいんだけど、早速寄り道していくやつ。え、家入れなくね？え？寄り道すんなということか？え、つらーい。ベッド置きたかったのに。たぬきちは家にも帰らせてくれないのか。てか、この作業着くれるんかな？作業着とは言うけど、普通に可愛いんだけど。欲しい。バイト以外でも着ていたい。はい、帰ってきたよ。あれ？入れなくね？なぜかしら。ん？ん？入れなくなっ。じゃあさっきのももしかしたら、もしかしたら入れた？どうも。お帰りお帰り。ちゃんと入らせてきたんだもん。ご苦労様でした。見てたの？アイナさん、初めての割に意外とやるじゃないの。それじゃあすぐ次のお仕事に取り掛かってもらうだろうもん。人使いが荒いよ。今度のお仕事はダイレクトメールだもん。お得意様のタンタンさん宛にお手紙を書いて送るんだもん。日頃の感謝を込めて特売のお知らせを送るんだもん。はい、この便箋に書いて送ってね。お手紙は役場の郵便か窓口で出すんだもん。さあさあ、急いで行ってくるんだろうもん。ふんふん。私が書くの？出すだけではなくてですか？特売のお知らせか。あなただけに、みたいな感じの書き方の方がいいの？絶対そんなわけないやろって思うけど。あなただけにお得な情報です。みたいな。そういう感じ？そういうのよくあるよね。はい、役場ね。この、郵便窓口に。どうも。こちらは住民課窓口です。あ、違う、ちょっと待って。こっち側に行かんといかんのか。忙しそうね、ペリコさん。こちらは郵便課窓口です。ご用件は何でしょう？手紙を出したいです。では、どちらに出されますか？あゆな村。ん？これはどうすればいいんだろう。出せない。あら、お手紙出さないんですか？ちょっと待って。手紙を出したいけど、え、ちょっと待って。何？どうやってやるんだ？まず書かないといけないのか？ってことは自分の持ち物欄から、これね、普通の便箋。もっと個性的な便箋にしろよ。アイナ村タンタン。
タンタンさんへ。こんな感じ。出来上がり。オッケー。じゃあこれをあとは出せばいいわけだね。違う。はい。こちらは郵便か窓口です。ご用件は何でしょう？手紙を出したいです。ではどちらに出されますか？あゆな村の。はい。タンタンさん宛てでお願いします。はい。それではお預かりしておきます。他にも出したい手紙はありますか？うん。もうないよ。またいつでもお越しくださいね。ありがとう。頑張ってね、ペリコさん。さあ、これで特売の手紙もバッチリ出せたはず。ちょっとふわっとした内容やったけど、タンタンさんここにおるし。さあ、これで、いいでしょう。てか、早くバイト代をくれよ、バイト代を。どんだけ働かせるんだよ、おい。いろんな業務をやらせるのね、たぬき商店。チラシまで、一から作らされる。はい、出してきたよ、手紙。ちゃんと送ってきた？ご苦労様でした。ちょっと時間かかったような気もするけど、まあできてよかったらも。なに？時間計ってるのやめてよ。アイナムの人たちはみんなお手紙が大好きだから、ちゃんと出さないとこれから困ってしまうんだなも。さて、お次は絨毯を配達するんだも。のんびりしてちゃダメダメなんだも。この絨毯をダルマンさんに届けるんだも。僕が見てないからってあっちこっち寄り持ちしておしゃべりしてダメだもよ。それじゃあ配達すんだら教えてね。本当にめっちゃこき使うな。さあ、ダルマンのお家に行きますか。ダルマン家の中におったよね。みんなね、たぬき商店からめっちゃ離れたところに住んでるから大変なんだけど。みんなさ、もうちょっとこう、お店とかいっぱいあるところに住んだ方がいいんじゃない？住宅街は住宅街で固まっとんかもしれんけどもさ。ダルマンの家どれだったかしら？さっき取ってきたやつかな？今なんかあった？貝殻か。あ、ダルマンの家もしかしてあれ？海のすぐ近くやったかな？これじゃない？ほらほら、やった、もうすでに覚えた。あれ、入れねえ。入れてください。ちょっとパッと見外から見たらね、中華っぽい感じの家じゃない？お、アイナじゃねえか。どうしたんだ？チユネ。お荷物でーす。はい、この絨毯をダルマンへ。どうぞ。おお、意外と早かったじゃねえか。おめえが運び山くされたって聞いたから、寝て待つ格好だったのね。だがおめえにとっちゃ初仕事だしな。ねぎらってやりてえが。そうだ。おめえにはちょいと早いかもしれねえが、俺のお風呂使ってみるかい？このヨーロピアンな床なんだけどよ。みんな俺へめっちゃくれるよ、ありがたい。それにしても、たぬきしの奴は、こんな偏僻な土地で、よく頑張ってるよな。おめえ知ってるか？あいつの店は毎日謎で変わるんだぜ。商品の数こそないが、手に入れられる物は真っ白大差ねえってことよ。おめえバイトして買いたいもんあるんだろ？今のうちに、たぬきしの店の商品チェックしておくんだな、ちゅうね。でもみんながいろいろくれるから、家具は助かります。ねえ、だってこれで、もう床と、ベッドはゲットしたわけでしょ？あ、でも屋根裏部屋って、ベッドは最初からないんやっけ？あ、そっか、私が思ってるのはおいでよか。おいでよではあったよね、2階に。ベッドが。そんなような気がしたんだけども。B ではないということですか。よし、寄り道せずに帰ってきて偉いでしょ。行ってきました。お帰りお帰り、ご苦労様でした。働きぶりがだいぶ板についてきたんだもん。この調子でどんどん僕のために働いてほしいだらもん。次はジョールをタンタンさんに届けるだらもん。そうそう、驚きする品物は勝手に使っちゃダメだもんよ。お花に水をやったりするのは自分のお金で買ったからにするんだもん。自分のお金を早くください。それ
しょ、張り切って行ってくるんだもん。終わったら行ってねえんだもん。くっ。永遠にたぬきちにこき使われるような気がする。とりあえず、え、タンタンって言ったよね。また？またタンタンなの？ジョウロか。私も早く、道具が欲しいです。とりあえずね、家具よりも道具を先に手に入れて、いろいろとできることを増やしたいよね。あ、いたいた。ヤッホー、イナちゃん。その後どう？わお。ん？私は順調よ。ちなみにお荷物です。はい。てか、住民もこういう道具を買うのね。やったー、ありがとう。わお。っていうか、エイナちゃんのバイトって、たぬきちゃんとこだったんだ。あれってことは、この手紙、あんたが書いたの？あ、もう届いた？そうなの。やるね、エイナちゃん。綺麗な字じゃん。アイヌ村の人ってみんな手紙もらうとテンション高くなっちゃってさ。こんな風にみんなに見せて自慢したいことあるから気をつけてね。恥ずかしい。あたいもこの間、ダーリン宛てのラブレターがさらされちゃって、恥ずかしかったよ、わお。タンタンさんもリア充と。とりあえず、ミランダさんとタンタンさんの二人がリア充ということは把握しました。なるほど。じゃ、この村の男の子たちも頑張ってよ。女の子はもうどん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 、売り切れてしまってるよ。よし、帰ってきました。配達してきたよ。お帰り、ご苦労様でした。さてさて、次のお仕事は、と。そうそう、思い出した。役場の近くに掲示板があるんだけど知ってる？その掲示板にお店の宣伝も書いてきてほしいんだもん。文面は任せるから、若者受けそうなかっこいいキャッチコピーを頼むよ。でもあの掲示板たくさんの人が見るんだから、あんまり恥ずかしいことは書かないでね。それじゃあ待ってるだろも。書いてきたら教えてね。くぅー。キャッチコピー。キャッチコピーを書くのか。どんな感じ？キャッチコピーね。若者の目を引くようなキャッチコピー。いや、全く思い浮かばない。全く思い浮かばないよ。恥ずかしいようなことを書くつもりはないけれども。掲示板、掲示板。あ、上の方やったっけ？いや、このあたりか。こっちか。よいしょ。さあ、書き込みますか。何でも揃う。たぬき商店。これでいいんじゃない？かっこよくはないかもやけど。しかも音符マークだけ下に来た。まあいいや。はい。書いてよ、書いてよ。もしかして段落変えられたんかな？だとしたら何でも揃うで段落下げた方が。まあ、気にしてもしょうがない。宣伝はしておいてよ、たぬきちさん。たぬきちやーい。あ、あったあった。さあ。任された仕事はこなしてきたよ。どうや。おかえり、ちゃんと帰ってきてくれた？ご苦労様でした。ということは、あー、終わった、終わった。黙ってたお仕事全部終わっちゃった。マジでためんなよ、仕事。やってもらうお仕事がなくなっちゃったから、アルバイトはおしまいだらもん。え、一日限定ですか？え、お家の代金？それはもちろん、ちゃんと払ってもらうんだらもん。今までのアルバイト代に合計、1400ベルを差し引いて、ローンの残りはあと18400ベルだもん。ってことは、手持ち金は結局ゼロ。でもここにはもうお仕事がないし、あとは自分で何とかするだもん。へえ、つら。村の人のお手伝いをしたり、いらないものを売ったりしてお金を稼ぐんだらもん。何か売りたいときは僕に声をかけてもらえたら、なるべく高く買い取るよ。ああ、そうそう。お家のローンの返済は役場の ATM からお願いするだらもん。全部払い終わったら、お家の改築の相談にも乗ってあげてもいいんだもん。今のお家は小さいし、もっと広いお部屋に住みたいもんね。それじゃあアルバイトご苦労様でした。お買い物はうちのお店をよろしく、だらもん。他に買いに行くとこなるじゃねえか。さあ、おお、びっくりした。アルバイト終わった。これで自由だ。自由だ。
もうなんか拘束されてた感がすげえ。ほい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いやー、せっせせっせとアルバイトして結局手元に1円も残らないっていうのはものすごくブラックバイトなんじゃないの？なんかね、ローンちょっと払っといてよみたいなごまかされた感あるけど。